そうだ、荒木くん。その、蛇のこと、あれからどうなったの？よくわからないけど、うん。でも、スピード解決だね。けれど、えらく可愛らしい子だったね。だから大変だよ。荒木くんはこれから、そうじゃないことを証明していかなくちゃならないんだから。でも、とりあえず否定しておいたから、そんなことはないと思いますよって。うん、もちろん。私嘘なんかついたことがないもの。おめでとう。今日から大学生ね、三つお。バカね、三つお。私から逃げられるとでも思ったの？三つおはずーっと私のものよ。三つおの希望に合わせてあげたのよ。私もここに入学しました。まあ嬉しそうな顔。また4年間一緒にお勉強できるわね。私のお父さんがいろんな大学に寄付してるの知ってるでしょ？つてをたどれば志望校くらい簡単に調べがつくの。嬉しいよね。本当は嬉しいんだよね。私はオリビア・サーバント、超超超一流の冒険者。それから200年間ずっとつながれっぱなし。話し相手を探してたの。無駄だと思いながらずっと呼びかけてたら本当に来たじゃない。この時をどんなに待っていたか。名前は？じゃあ簡単にスキルの説明していくよ。頭に思い描いたスキルを実際に作れちゃう編集のスキル。自分や他人のスキルを書き換えちゃう。すみません、今すぐ持ってきます。どうぞ。すいません、私なんかがこんな贅沢しちゃって。それに今でも心だけは人間のつもりですしね。以前私を見逃してくれたことへのせめてもの恩返し。そのドレインタッチなんてどうでしょう。相手の体力や魔力を吸い取ったり、逆に相手に分け与えたりできるスキルです。もちろんほんのちょっぴりしか吸いませんので。ご機嫌麗しゅうございます、鉄血のプリンツオイエン様。このような場所で会うとは奇遇でございますね。私は一向に構いませんが、少しだけあなたのことが理解できました。私事で恐縮ですが、あなたに興味を持ちました。僭越ながらこのベルファスト、エンタープライズ様に宿女としての礼節を享受させていただきます。やめてやめて、ストップストップ。京介やばいって、二人を止めて。あの二人、京介がいないときはいつも喧嘩我慢してるんだ。京介がいつでも間に入って仲裁できるようにさ。ねえ、昔みたいにみんなで何かしない？ほら、小学生のとき何か悪を探して近所をカッポしてたでしょ。みんなで何かワクワクすることを始めるときは。ただいま、ビルジー。外で待たせちゃってごめんね。退屈だったでしょ。あみょ。ああ、にゃるほど。そっかそっか。君がエミリア様の言ってた男の子なのね。にゃんも聞かされてないみたいだね。オートで会おうね。やっほー、スバルキュン。にゃっほほ。そんなこと言われても、勝手に勘違いしたのはスバルキュンの方だしね。お前るエビか。初めて見る顔もあるな。自己紹介しておこう。僕は赤坂龍之介。102号室の住人だ。僕はこの世に存在する大概のことには興味がない。それに女は嫌いだ。話しかけるな。僕は出席日数を稼ぐためだけに授業に出ているので、内容を聞く必要はない。文句があるならもっと興味を抱けるような授業をすればいいだろう。城山小春。やっ、北村くん。今年は同じクラスだね。高須くんだよね。私のこと覚えてる？何度か北村くんの周りでニアミスしてるんだけど。あらあら、まあ、フルネームで覚えてくれちゃって。嬉しいかも。ではでは、共に爽やかに朗らかに青春をエンジョイしようではないか。大丈夫、タイガー。来るのも遅かったし。おお、現代病。そりゃ大変だね。死ぬ前に何か言い残したいことはある？サトミくん。このお前、なんで逃げるのよ。腹立たしいわね。連絡したけど警察に払ってもらえず。仕事しているときは社長って言いなさい。この会社なし、最弱、おバカ。何より、どうして私にもセールのことを教えてくれなかったの？ねえ、ちょっと待ってよ、イースリー。それってつまり、敵を全部リンさんに押し付けるってこと？負けたらどうするの？見えないけど。でも。
イースリー、なんでここで止まってるの？もっと遠くに逃げましょうよ。目覚めた？ハヤト。あ、あれ、そういえばいないね。ルイよ、我が意に従え。闇よ、消え去れ。まだこれほど。ファイオス、昔から共に過ごし、この国の後継者になろうと修練に励んで。シーマさん、私なんとなくわかるんです。蓄積は必要ないんです。均衡を保つためには常に同じ状態であればいいのですから。